それにね気づいた時点ですごい素晴らしいし、今言っちゃったな、言わない方が良かったなっていう自覚、今反省とかをして、でそれによって悪口を言わないようにすればどうすればいいっていうお悩みいただいてるから素晴らしいと思います。あのね、愚痴を言うことって、ある意味悪口言うことって必要な反応でしてね、悪口を言わなかったりするとうつ病とかになっちゃうんですよ。どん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 悪くなる方向で、人に何か言われたらやられっぱなしみたいな感覚になっちゃうんで、あのこう陰口でも言わないと、ダメなことがあって、でもそれの程度にも問題があるんですけど、どこまでかっていう。ですんで内面を変えるべきかって言われたら変える必要はないと僕は思いますね。それ自覚していらっしゃいますし、そうですね。でも悪口は言いたくないって思ってらっしゃるんでしたら、はい、これあの僕の対処法なんですけど、僕の場合はですね、あのこいつ最悪だなって思ったら、あの相手がそのなんか最悪なことをした人がどんな人間か想像するんですよ。想像するというか、そのなんか人間像が大体あの今までの人間人との関わりの中で大体こんな人かなっていうのってあるじゃないですか。で僕はあの大体こういう人だなっていうふうに最初置いといて、で後からあとはあなんかこんなこともするしこんなこともするしこういう人なんだっていうふうに納得した上で、その悪いことを見直したら、あこの人はこういう人だからこういうことをしたんだみたいな、なんかその人が悪いことをしようと思ってした場合としてない場合があるじゃないですか。こいつをどうにか陥れようとしてしてるかしてないかみたいな、だからこっちがこいつなんか最悪なことしてるなとかって思っても相手に悪気がなかったりするんで、そのなんかそうなったら、あ悪気ないんだと思って、僕の場合は悪気がなかったら許せちゃいます。なんかを思ってるけど口に出さないだけで、あのすげー変わるんですよ。ちょっと話変わりますけど、でもなんか純粋にミスってたりとかしたら言わない方がいいかもしれない。あの間違いとかをさ、それっておかしいじゃんとかって指摘するじゃないですか。指摘するとそれが治るかって言われたら、そんなことは人間ってね、なんかないらしいんですよ。悪口を言って、なんか悪口言うことの理由ってさ、こう単純に自分が言いたいっていうのもあるけど、その人に直してほしいとかもあるじゃないですか。それ言ってもあのその人治らないっていう風にあの頭の中にあったら、その悪口言うだけ無駄って感覚になってくるんで、はい、それも一つのあれかなと思います。悪口、日頃の悪口を思ってるだけで言わないようにするだけでもかなり変わってくるんですよ。もうこれもちょっと話変わってくるんですけど、あのなんだろう、人間のちょっと洗脳の話しますね。洗脳の話があって、ちょっと今回の話と似通ってるんでちょっと話したいんですけど、でどうやってやるかって言ったら、その人が例えばこうこの宗教怪しいなとかって思ってても声に出させないんですよ。とかあと物に書かせないとか、あの思ったことを発信させないんですよ。思ったことを発信させずにいれば、それだけであのなんか心の中で思ったことだけってどんどんその感性がなくなっていくんですよ。感情自体が、例えばめちゃくちゃ面白くて心の中では笑ってるけど、あの顔とか声に出さなかったら、あのどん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 その人笑顔減ってくるんで、それが洗脳の方法なんで、なんでこれ逆にですね、利用すると、だから怪しいとかってあの言葉とかに出させずに、何々様万歳とかって何回も復唱させることで、今度は、言葉に出したことを逆に思うようになっていくんですよ、感情として。だから本当にあのなんか何々様偉いんだって思えてくるんですよ。それが洗脳の方法なんですけど、今は悪口やめておこうとか、そういう風に、なんかたった1回2回を我慢するだけでも
かなり変わってくると思いますんで、多分その積み重ねだけでも相当変わってくると思います。あれ怖いっすよね。だから洗脳ってこうなんかうちは洗脳にかからないとはっていう意識があっても意味ないですからね。